オリンピックオリジナルブランドノースストリーム多機能リュック。機能性をプラスした内装ポケットを複数搭載しており、収納力抜群。外側ポケットも充実しており、用途が盛りだくさんのリュックです。背面には貴重品などを収納できるシークレットポケットもあり、旅行にもおすすめです。1680デニールの強度が高い生地を使用しているため、毎日お使いいただける頑丈なバッグとなっています。ビジネスはもちろんカジュアルにも対応できるノースストリーム多機能リュック、ぜひお試しください。